本香織がパーティー三昧の議員たちに心底呆れる。日本保守党の事務総長有本香織さんが YouTube の配信で政治資金パーティーのランキングについて発言しました。週刊ポストが最近発表した調査により、自民党議員全体の政治資金パーティー収入に関するある深い事実が明らかになりました。この調査は自民党に属する376名の議員全員を対象に実施され、2022年に開催された政治資金パーティーから得られた利益の総額を中心に分析しました。特に注目されたのは、岸田文雄総理がこの政治資金パーティーボロ儲けランキングで第2位にランキングしたことです。このランキングの1位に輝いたのは武田良太元総務大臣でした。武田氏はわずか5回のパーティー開催により約2億4000万円という驚異的な収入を上げたことが判明しました。彼のパーティーにかかった費用は会場費や案内状の印刷代などで約2000万円であり、その利益率は 91.5% と非常に高い数字を記録。武田氏は派閥からの寄付金1172万円が収支報告書に記載されていなかったことも明らかになりました。一方で岸田総理は7回のパーティーを通じて約1億3000万円の利益を得ました。経費を差し引いた後の利益率は 87.7% に達し、非常に効率の良い資金集めが行われたことがわかります。岸田総理はこれらのパーティー以外にも内閣総理大臣就任を祝う会を開催し、1100万円以上の参加費を集めましたが、これらの収入は政治資金収支報告書には記載されておらず、ランキングの計算には含まれていません。3位には清和会の一員である西村前経産大臣が名を連ねています。西村氏は17回に及ぶパーティーを開催し、約1億円の利益を得ました。その利益率は 86.2% とやはり高い効率を示しています。これについて有本さんは、ランキング10位内には80歳以上の現役議員も名を連ねていた。80歳を過ぎてそれほどまでしてお金が必要なのかと疑問だと、パーティーでボロ儲けしている議員たちに疑問を呈していました。この件について当チャンネルの解説員松野博子さんに解説していただきます。松野さん、この度の週刊ポストによる政治資金パーティーボロ儲けランキングの報道を受けて、月に1回以上も政治資金パーティーを開催していた政治家がいたことに驚きました。このように頻繁にパーティーを開催する理由は一体どこにあるのでしょうか。彼らにはそれほどまでにお金が必要だったのでしょうか。ご指摘の通り、この報道は多くの人々に衝撃を与えました。政治家が頻繁に政治資金パーティーを開催する理由は主に2つあると考えられます。第一に、政治活動の資金調達です。選挙活動や政策推進には膨大な資金が必要とされており、政治資金パーティーはその重要な資金源の一つとなっています。第二に、支持者や関係者とのネットワークを維持拡大するためです。パーティーを通じて政治家は有権者や業界関係者と直接コミュニケーションを取り、支持基盤を固める機会を得ることができます。政治活動のための資金調達とネットワークの構築が主な理由ということですね。しかしそれにしても、月に1回以上もパーティーを開催するとは相当な労力と資金が必要だと思います。このような活動が透明性を欠いていたり、政治資金の使途が不透明になるリスクはないのでしょうか。確かにおっしゃる通り、透明性や資金の使途に関する問題は常に懸念されています。政治資金パーティーの収支報告は法律で義務付けられていますが、報告の詳細度やチェックの厳密さにはまだ改善の余地があります。この点についてはより厳格な規制と透明性の確保が求められています。また政治家としては政治資金パーティーに依存しすぎず、さまざまな資金調達手段を模索し、政策の公正な実施と公共の利益のために努める必要があります。
政治資金パーティーの背後には政治活動を支える重要な目的がある一方で、その運営と管理にはさらなる透明性と責任が求められるわけですね。今後この問題に対する取り組みがどのように進展するか引き続き注目していきたいと思います。松野さん、ありがとうございました。週刊ポストによる政治資金パーティーボロ儲けランキングの報道を目にして心から怒りを感じずにはいられません。特に武田良太氏はパーティーは重要な政治活動と言い放ったことに呆れるばかりです。一体彼らが集めた膨大な金額の政治資金は何に使われているのでしょうか。この問いに対して我々国民は答えを求めずにはいられません。政治家が政治資金パーティーを頻繁に開催する背景には、政治活動のための資金調達やネットワークの構築という名目があるかもしれません。しかし、月に1回以上もの頻度で行われるパーティーが本当にその目的だけに使われているのか、疑問に思わざるを得ません。政治資金の透明性や使途の正当性に対する疑念は、国民の政治に対する信頼を根底から揺るがしています。武田氏だけでなく他の政治家も含め高額な利益を上げることができたのはまさに国民の声に耳を傾け国のために働くべき立場の人々です。それにもかかわらずその収入がどのように使われているのか国民に対して十分な責任が国民に対して十分な説明がなされていないのは許し難い行為です。政治資金の管理と使用に関してはより透明性を持って国民に対して明確に報告する責任が政治家にはあるはずです。このような状況にあって国民としては政治資金の使用に対する疑問を持ち続け政治家に対する監視の目を強く持つことが求められます。政治資金パーティーを重要な政治活動と位置づけるならばその収入が国民のため、そして公共の利益に資する形で使われていることを証明する義務が政治家にはあるのです。国民一人一人がこの問題に対して声を上げ、政治の透明性を求めることが今こそ必要な行動だと強く感じます。今回は政治資金パーティーのランキングについてお伝えいたしました。現役の総理大臣がこれほどまでに政治資金パーティーを頻繁に開催し、膨大な資金集めを行う事態はまさに異例と言えます。政治資金パーティーそのものは法的に許されている活動ですが、国を代表する最高責任者が繰り返し、かつ大規模にこれを行うことの是非については深く考えるべき時が来ているのかもしれません。政治資金パーティーから得られる資金は政治活動の支援や選挙資金など政治家にとって重要な役割を果たします。しかし現役総理がこのように積極的に資金を集めることは国民からどのような印象を受けるか総理自身が考えるべき問題です。特に政治資金の使途に関する透明性が常に問われる中でこれほどまでに頻繁にパーティーを開催し大きな金額を集める行為は国民の信頼を損なう恐れがあります。現役総理が政治資金パーティーに関与することでその活動や資金の使途に対してはより厳しい目が向けられることになります。総理大臣としての立場は国民全体の利益を代表し守ることにあるべきです。そのため総理自らが行う資金集めの活動は公共の利益に資するものであるべきであり、その過程と結果は国民に対して透明であるべきです。このような状況では、現役総理が政治資金パーティーを行う際には、その必要性、目的、そして結果について国民に明確に説明し、理解を求める努力が必要です。また、政治資金の管理と使用に関しては、高い倫理観と透明性を持って行われるべきで、それが国民からの信頼を維持する上での最低限の条件となるでしょう。総理大臣としての行動一つ一つが国民の目には異なる意味を持ちます。政治資金パーティーを含む全ての政治活動が国民の信頼と支持を得るためには、その背後にある意図と結果が正当で透明である必要があります。現役総理の行動が国民の疑問や不安を招かないよう慎重かつ誠実な対応が求められているのではないでしょうか。以上で終わります。最後までご視聴いただき
ありがとうございました。